皆さんお疲れ様です。メンタルヘルスチャンネルのみーです。今日はですね、病気を持ちながらどうやってこう仕事をしたらいいのかな、お金を稼ぐっていうこと、働き方とか、そうですね、まあ、メインはそういうその自分の将来の仕事の見つけ方とかね、自分の仕事の向き不向きとか転職とか、そこら辺についてお話ししていけたらいいかなと思うんですけども、まず私は今本業で会社員をやっていて、で、まあ、副業みたいにはなるんですけど、ずっと前から続けていたこの YouTube があります。で、まあ、あんまりそういう、こう収入の話とかしてこなかったんですけど、まあ、率直に言うと YouTube の方は、まあ、学生のアルバイトぐらいのお給料が入ってきてるぐらいかなという感じです。会社員の手取りまではいかないですね。それよりはもうちょっと低いかなっていう感じですけど、結構変動が大きいので、はい、でもそうね、まあ、生活費のこう1ヶ月の中の食費とか生活費をま叶えたりとかするぐらいのお給料が YouTube だと入ってきてる。それは動画を一生懸命たくさんアップしてる月もあれば、全然作ってない、もうここ何ヶ月か放置してたので、まあそういう時でも YouTube は一回収益化ができると毎月毎月お給料が入ってくるので、あ、それは結構ありがたい仕組みだなと思っています。とそれからもう一つ、会社員でやってる仕事も、これもとリモート、完全リモートワークでオンラインなので、本当になんか YouTube の延長というか、もうパソコン1台で全部仕事をしている感じです。で、前職よりも月収が結構上がってですね、うん、なので、そんな、なんか病気持ちなのにそんなに、なんだろう、仕事できるのって思われるかもしれないんですけど、やっぱりなんか転職ってすごく大きくって、なんか前職で一つの会社だけで働いてると、そこでもらってる給料が全てだと、まあ、思い込んじゃうんですけど、結構私の友達とか周りの子とかと話してても、転職してめちゃくちゃ給料上がったみたいな子とかもいて、なので意外とそういう転職をしてみるとキャリアアップができたりとか、こう給料が上がったりだとか、あと転職するときに、まあ交渉したりとか、年収の交渉したりとか、それから実際に私が仕事を始めてから昇給もあったので、まあそういうのがいろいろあったりすると、まあ残業も結構多いので月収も上がってるっていうのはあるんですけど、意外とその一つの会社に縛られてると見えないんですけど、まあ転職をすることで結構変わったりっていうのがあるんですね。まあなので、まあそういう感じで、安定した収入が入ってくるようになったので、それでまあ結構メンタル的にも調子もだいぶ元に戻ったというか、良くなったかなとは思います。まああんまりこういう話をもう聞きたくないとか、あんまりそのお金を稼ぐみたいなことをあんまり考えたくないっていう人は、ちょっと今回の動画は本当にそういうビジネスというか、お仕事をどうやってしていくか、どうやって自分自立した生活ができるように稼げるかみたいな話ばっかりになっちゃうので、ちょっとここで動画を閉じた方がいいかもしれないんですけど、私が何を言いたいかっていうと、病気を持ってても諦めなくても本当に大丈夫だよっていうことをすごく伝えたくて、病気を持ってたとしても働き方を選べば本当に自分の思ってるような働き方ができたりとか、そんなにそこまで絶望しなくても稼ぐ方法って結構あったりするので、そういうのをすごく伝えたいかなと思ってます。やっぱり私も、最初の頃とかそうだったんですけど、病気発症して、あ、もう全部無理だなって諦めたんですよね。正社員も無理だし、外で働くのもできないし、全部諦めようって思って、で、年金を申請して、もう本当にお金は稼げないで、もう細々と年金で生活しようみたいに思ってたんですけど、もちろんそれが悪いっていうことを言いたいわけではないですし、なんかこういう話をするとね、じゃあ、なんか正社員じゃなきゃダメなのかとか、なんかそういう風に捉えてしまう方が結構多いので、伝え方がすごい難しいんですけど、そういうことを言いたいのではなくって、病気を持ってたとしても自分に適した環境を見つけて、お金を稼ぐっていうことができるんだよっていうことで、実際そうやって働かれてる方も
たくさんいらっしゃるんで、その正社員じゃなくてもパートでも契約社員でも何でもいいので、フリーランスでも自分に合った道を探して見つけて、でお金を稼いで自立していく、それは病気を持ってても叶えられる夢なんだよっていうのを私はすごく伝えたいんですね。それが働かなきゃダメだとかそういうことを伝えたいことわけではない。もちろん人によっては本当にお仕事が、そもそもお仕事をするよりもこうお家にいて、例えば子育てにね専念したりだとか、そういうこうお家の家事とかをねやって、それに専念してる方が向いてるっていう方もいると思うので、それがダメだとかそういうことではない。で本当にあくまでここの動画ではこうどうやって働いたらいいのかな、どうやってお金稼いできるかな、キャリアアップできるかなみたいな話をしてるっていうことをね、皆さんも それを念頭に置いて聞いていただければなと思うんですけれども、はい。でそうですね、YouTube と仕事でもう本当にパソコン1台、私は自分のパソコンを10万ぐらいで買ったんですけど、もう本当に初期投資はそれで、それもコロナの給付金で買ったパソコンなので、実質タダで買ったようなもんなんですけど、本当にそれだけでここまでいろいろ稼いでくることができたので、そういうふうにビジネスとか仕事とかフリーランスとかっていうと、最初に初期投資をすごいするとか、なんかそういうリスクを考える人もいると思うんですけど、今の時代はそんなにリスクを背負わないで、自分で独学で勉強したりとか、こう自分で動くことで、お金を普通に稼ぐってことができる時代なので、そこら辺はパソコンがあれば在宅の仕事っていうのは全然できるかなというところです。はい。でどういうふうにお仕事を見つけたらいいのかなっていうところなんですけど、これは私がすごく大事だなと思ってるのが、やっぱり得意なことをひたすらやるっていうところです。これはもちろんこの YouTube も私が始めた時もそうだったんですけど、私はそのこう書くのが好き、ライティング書く、物を書くっていうのがすごく好きなのと、喋る、こういうふうにトークするのがとても好きなんですよね。結局 YouTube も原稿を作ってひたすら喋って、それを編集してっていう作業なんですけど、私の中では結構得意だし好きだし楽しいしっていう分野なので、とりあえず YouTube かなっていうふうに始めました。で今の会社員の仕事の方もそうね、それも今もやってるのもディレクションとマーケティング と、ライティングとか、こう制作、何かを制作するっていうことがとても多いんですけど、もうまさに私の好きな得意なジャンルではあるんですね。なのでそういうふうに自分の得意な分野とか好きな分野をまずは見つけるっていうのがすごく大事で、でなんでかっていうと、苦手なことを克服は本当にしない方がよくって、苦手なことを仕事にしても絶対うまくいかないですし、私もかつてね接客業とか結構苦手なんですけど、接客業やりまくって案の定うまくいかなくてすごい大変だった時期があったんですけど、自分に向いてないことを頑張ろうとするとうまくいかなくなるんですよね。失敗したりするんですよね。でそれもでもトライしてみないとわからないので、何も自分は何ができるかも何もわかんないみたいな人は、とりあえずは何かにトライしてみる、まずトライしてみることかなとは思うんですけど、自分でこういうのが好きだよね、こういうのが得意だよねってわかる方は、もう迷ってる暇があったらトライしてみるのがいいんじゃないのかなというふうに思います。で自分の好きなこととか自分の得意なこととか興味のある分野をなんか見つける方法としては、これはもう子供時代に遡ってみてください。私も子供時代に遡る と文章を書くのがめちゃくちゃ得意っていうか、こう他の人と比べてすっごいできるみたいな、できるっていうかものすごい才能があるわけじゃないんですけど、自分の学校生活とか思い返してみて、他の学生とか生徒たちに比べて自分は結構得意だったなみたいな、こう5教科7科目の中で1個でもいいのでなんか思い出してみる。でその中で私の場合は作文がダントツですごい書くのが早くて、得意というかめちゃくちゃ書くのが早いっていう、それだけだったんですけど、
結構これはなんか大学時代までもう周りの中でもダントツで作文が得意みたいな。でそれが結局今めちゃくちゃ文章をいっぱい書いてるんですけど、そういう今の仕事に直接つながっているんですね。でそれはやっぱり子供時代から文を書くのが好きだし、早いし、周りの人よりも早い、得意みたいな、まあ、そういうのがあったのでやってみてるっていうとこかなと思います。あとは創作活動も結構好きなので、自分でストーリーを考えたりとか、なんだろう、なんか創作するのが好きなんですよね。で結構今の仕事も前職もそうなんですけど、まあ、自分のアイデアを使ってこう物を作ったりとか、そうですね、あとはこう難しい話を分かりやすくまとめるとかも結構好きだったりするので、そうすると前も広報だったし今も広報みたいな仕事してるんですけど、こう分かりやすく伝えるみたいなものも結構自分では得意な分野なので、それを重点的に今の仕事でもやらせてもらってる。でさらに好きなものって勉強すると他の人よりもめちゃくちゃ得意になるんですよね。なので苦手なものを克服しようとするよりは、まず自分の子供時代に遡ってみて、あ、子供時代自分ってこれ得意だったな、例えば算数が得意だったとか細かい作業が得意だったとか、なんかそうですね、アイデアをいろいろ出すのが得意だったとか、音楽が得意だったとか、そういろいろ体を動かすのが得意で力持ちだったとか、皆さん何か一つくらいはね、こう他の子と比べて結構得意だったかなとか、あんまりそんな努力しなくてもなんかできちゃうんだよねみたいな分野って人間ってみんなあるんですよ、何かしらね、本当に。なのでそれを見つけてみて、でそれを仕事にするのがもう本当に一番手っ取り早いし、スキルアップとかキャリアアップっていうのもしやすいんですよね。なぜなら得意なことは多少努力しても苦痛とそんなに感じないからなんですね。なので、まあ、今私は結構マーケティングの勉強を会社でもさせてもらいつつ、自分でも独自でいろいろ勉強はしてるんですけど、やっぱ好きだし楽しいから勉強が全く苦だと思ってないので続けられてる。で勉強するからこう上司とかにも、あ、じゃあ昇給させてあげるよっていう話になって、じゃあお給料が上がってみたいな、すごいいい循環、好循環に、なっていくので、ぜひその自分の子供の頃とかを振り返ってみて、通信表とかね見てね、これ他はなんか評価はあんまり評価高くないんだけど、これだけ評価高かったなとか、なんかあるかなと思うんですよね。それをやってみるっていうのがいいかなと思いますし、まあ、さらにその仕事をしつつ、その興味とか得意な分野を勉強するっていうのもとても効率のいい方法かなというふうに思うんですよね。で、そうですね、なんか例えば私の場合は算数とか数字がもう大嫌いで、で、まあ、それは子供の頃からできなくって、で、まあ、案の定その会社の仕事でも経理とか財務っていう数字を扱うお仕事もありますよね。それはもう私は全然ダメなんですね、本当に苦手でテンパっちゃうしパニックになっちゃうし、でそれはもうできませんっていう言ってるし、もうそういう苦手なものを大人になってから克服しようったってなかなか克服できないですし、その経理とか財務がじゃあ得意な人、もともと算数が得意、細かい作業も得意、得意な人たちが簿記を勉強したりとか、あと FP の勉強したりとかして、どんどんそこで頑張って勉強してこうスキルアップをしていくじゃないですか、得意な人たちが。で私はすごく苦手なのにめちゃくちゃ勉強してもその人たちになんか追いつかないんですよ絶対。だったらそこを一生懸命勉強する時間ってちょっともったいない、だったら自分の得意なところにもっと時間を費やして、自分の得意なところで勉強をしていけばスキルアップもしやすいのかなっていうところがあるので、なんかあんまりこう苦手なことを克服しなきゃとかそんなに思い込む必要はないですし、で、まあ、前職の時に私はなんか財務の仕事もやらされてたんですけど、もうできないものはできないからこう転職をして、もうちょっと自分のやりたい仕事をやらせてもらえる会社に行ってみるとかね、のもいいのかなと思います。で多分不安なのはこういうことやってみたいんだけど、それまでの自分のキャリアにはそういうものがないから、どうやって転職したらいいか分かんないとか、そもそも採用されないんだけどみたいな悩みもあると思います。でそういう場合は、
例えば高いお金を払って専門学校に通ったりとか、こう勉強し直したりとか、例えばプログラミングとかかな、こう専門の学校に行って勉強したりとか、全然それもいいとは思うんですけども、まあ自分で何かトライしてみるっていうのもいいかなと思っていて、例えばじゃあデザインのスキルを磨きたいとか、ウェブデザインの仕事やってみたいとかって思うんだったら、なんか独学で勉強してみてもいいし、で最初はいきなり転職はできないかもしれないので、フリーランスみたいな業務委託みたいな形でちょこちょこ仕事を請け負ってやってみるみたいな、で本を買ってちょっと勉強してみて、また業務委託で仕事を受けて、でそれでちょっとずつ信頼をこう培っていって転職してみるとか、まあ、そういうやり方もあるかなとは思うんですよね。なのでいきなり会社員を目指そうとして奮闘するっていうのもいいと思うんですけど、まあ、それが不安だったら、アルバイト的なパートとかバイトみたいなところから興味のある分野にトライをしていくっていうやり方でもいいのかなと思います。それからこう仕事を、これは自分の仕事にしてみたいというものが、まあ、見つかった時にそれを一生続けられるかなっていうのを考えてみるっていうのも結構大事かなと思っていて、例えば自分が家庭を、今独身の方とかだったら家庭を持ってもその仕事って続けられるかなとか、子供ができても続けられそうかなとか、あるいはそうですね、年を取ってもその仕事できるかな、今って定年が65とかかな、でも多分私たちがおじいちゃんおばあちゃんになる頃ってもう多分生涯現役で働いてくださいみたいな世の中になると思うんですけど、そういう年取っても続けられそうかなとか、そのくらいやりたいことなのかなっていうのを考えてみるのも結構大事かなと思っていて、例えばたまにコメントであるんですけど、水商売がお給料がいいからやりたいです、夜の仕事やりたいですっていうコメントとかが来たりもするんですけど、正直水商売は若いうちしかやっぱり難しいんじゃないのかなとは思うんですよね。まあ、もちろんスナックのママとかもあるとは思うんですけど、まあ、病気してる方には本当におすすめはできないので、メンタルも体も崩しやすいお仕事なので、その例えば水商売はすごいやりたい、まあ、やりたいのはいいかもしれないけど、それって長いこと続けられるかなとかね、そう自分が家庭を持ってもそれって続けられるかなとかね、あとは、まあ、あんまりないかもしれないけど自分のルックスを売るようなもの、そうですね、例えばまあ今流行りのライバーとかね、まあ、ライバーも若くなきゃできないってことはないと思うんですけど、やっぱりその自分の若さとか自分の容姿を売りにしてお金を稼ぐっていうものも、それはもうこう病気しながらできるかなとか、年を取った時それって続けられるのかなみたいな視点で仕事を決めるっていうのもいいのかなと思います。たとえお金が稼げたとしても、それは一時しか稼げないものであるかもしれないし、年を取ってもそれを続けられる、その仕事に対する楽しいとかワクワクするみたいな感覚が持てるのかなみたいなっていうのも結構大事かなと思います。自分の適職の見つけ方としてはやっぱり感情はすごく大事で、まあ、その仕事のこう勉強をしてる時に、あ楽しい面白い楽しい面白いワクワクするとか、あ勉強になるなとか、そういう感覚ってめちゃくちゃ大事にした方がよくて、そういう感覚が湧くものって、まあ、適職であることも多いし長く続けられるかなって思うんですよね。逆にその仕事をやってる時にも苦痛で苦痛で辛いとかね、なんかもう全然進まないとか、もうどんだけ頑張っても全然一向に頭に入らないとか、そういう仕事もあると思います。まさに私で言う財務の仕事だったんですけど本を買ってめちゃくちゃ勉強してんのに何一つ頭に入ってこないという恐ろしい経験をしたんですけど、やっぱり適職ってあるんですよね。で、まあ、今そのマーケティングとか外資系なので英語の勉強とかもしながらという感じではあるんですけど、英語とかマーケティングとか文章書くっていうのはやっぱりやってて面白いし楽しいし勉強になるし、そういうワクワクとか楽しいみたいな感覚の方が強いので、ああこっちの方が私の適職かなっていう考え方になります。
なので皆さんもこれ自分に適職かどうかっていうのを考えた時に、そういう心のもう感情の心の動きをもう正直に読み取ってみる。これはなんかお金が稼げるからとか、なんだろう、親がこの仕事の方が安定してるからみたいな、周りがそう言うからとか、そういう判断ではなくって、自分の心がこれをやってる時に楽しいって思えるとか、あ、好きだな、面白いな、勉強になるな、もっと勉強しよう、もっとやってみよう、ワクワクするみたいな、そういう純粋な感覚が出てきてるものの方が、まあ、適職なんじゃないのかなっていうとこですよね。はい。それからこれ結構大事なことで、汎用的なスキルを勉強できてるかな、勉強できるかなっていうところで、結構大企業あるあるなんですけど、私も前の、大企業に勤めてた時あるあるだったんですけど、もうその会社でしか通用しないようなよくわからないなんかルールとか、よくわからない仕事みたいな、まあ、たまにありますよね、大企業で。それ本当に意味のあるのかな、その仕事みたいな、まあ、やっぱりそういうのばっかりをやってって、もちろんそれでね楽しくってとか、まあ、それが自分に合ってるからとかだったらいいと思うんですけど、まあ、今ってでも会社は本当になんかどうなるかがわからない世の中なので、その会社がやっぱ突然経営が悪くなってリストラを始めるとか、前の会社もそうだったんですけど、もう大企業でも全然そういうことが起こる、そういう世の中になったと。なので、その今やってる仕事が汎用的かな、転職した時もこのスキルってなんか役立つかなみたいな視点も持てるとよりいいのかなと思います。だし、まあ、常にこう仕事をこうやる時も、これをやってると、まあ 今はこの仕事でね、会社で使ってるけど、まあ、転職した時もこのスキル使えるな、そういう思いを持ちながら働いてみると、多少大変でも結構頑張れたりとか、なんとかやれたりとかっていうのはあったりするんですよね。なので、こう汎用的なスキルを学ぼうとする。だし、今いる会社とかでこう仕事を、まあ、自分でもし選べるのであれば、なるべく汎用的なスキルを使えるような、勉強できそうな仕事を自分でちょっと選んでやってみるっていうのもいいかなとは思います。もちろんこうやってることが全て無駄だっていうことは全然ないんですけども、はい。で、もう本当にここまで話してきて、いやマジで何もないみたいな、何にも思い浮かばないし、もう何をやったらいいかマジでわからないっていう方もいると思うんですけど、まあ何かトライをしなければ、そもそも自分が何が得意で何が苦手で、何が向いてて何が向いてないとかって、そんなん絶対わからないんですね。家にいてわかることなんて何にもないので、まずはトライすることから、本当にそこから始まるかなと思っていて、なのでそれは私はもう在宅の仕事しかしないって決めてるので、もう家にいてできる仕事を次から次へといろんなものにトライをしてきたんですけども、それで自分に合ってる合ってないっていうのをこう探っていったっていう感じなんですが、まあその前までは、病気になる前まではアルバイト結構やってたので、学生時代とかも。で、まあその時に接客業を めちゃくちゃやってて、で、あ、向いてないわっていうのはそこで気づいて、で、そうですね、あとはまあ工場の仕事とかもやってたので、まあ、そういう機械的な作業とか単純作業かな、単純作業もすっごいやってたんですけど、もう発狂しそうになったんですね、単純作業やってた時に。で、あ、これはダメだ、私には向いてないわとか、やっぱりトライしてみて、あ、向いてるな向いてないなっていうのが分かるものなので、なんか自分が何が向いてるか分かりませんってなってる人は、まあ、ダメ元でトライをしてみる。で、失敗っていうのは一個もないので、失敗ってないんですよね。それは、あ、自分には向いてたね、あるいは、あ、自分にはちょっと向いてなかったかなとか、うん、そういうふうになんかその経験値になっていくだけなので、トライして失敗するっていうことは一個もないんですよね。なので、失敗したらどうしようじゃなくて、失敗はないので、失敗と思うようなことも経験値のうちの一つに入るだけ、本当にただそれだけなので、その恐れを持ちすぎないでやってみてもいいかなと思うし、だって本当にダメだったらすぐやめればいいだけの話なので、それであなたの命が削られるわけでもないので、まあ、ダメ元でちょっとやってみようかなって思うことにトライしてみる
トライしなければ、まあ、何も始まらないんだよっていうところなんですよね。もちろん無理しない程度にですけれども。で、そうですね、向いてないことをやるとやみます。なので私もその工場の仕事した時は本当に発狂しかけて、まあ、発狂してたかもしれないですけど、本当に病みかけてた、体も心もズタボロにされてたので、とか接客業の時もやっぱり病んでたし、財務の仕事やってた時も病んでたんですよね。でもやっぱり自分の得意だなとか楽しいなっていう思いを持ってる仕事をやってる時はそういうふうにはならない。なんか体の不調とか心の不調もあんまり感じなかったりするんですよ、向いてることをやるとね。なので結構心も体もすごく正直なので、そういうふうにサインを出してきています。なのでもし今皆さんがこれを聞いてるあなたが、なんか仕事でもうズタボロにされてるとかね、めちゃくちゃ病んでるとかっていう場合は、なんか適職が別にどこかにある可能性もありますし、もしくはなんか働き方を、それこそ私みたいにもっと対面で仕事するとすっごく私はストレスなんですね。ストレスで過労でぶっ倒れちゃうんですけど、オンラインにしたことでそのストレスがすっごく減って、もうとってもパフォーマンスが上がるようになったので、そういう働き方を切り替えるだけでめちゃくちゃ楽になるっていう可能性もあります。例えばこれまで正社員でやってて、それでもうズタボロになってたんだけど、パートに切り替えたらもう人生がもうすごくバラ色になったかのように楽になったみたいな、そういう方もいらっしゃると思います。なので、まあ、今もうメンタルも心もボロボロみたいな人は、そういう働き方そのものをちょっと形態を変えてみるだとか、少しなんか工夫をすることで意外とスッと楽になるっていうこともあるので、病気を持ってるイコール仕事ができないとか、病気を持ってるイコール会社員は向いてないとかね、そういう極端な思考に行くのではなくって、病気を持ってても働ける方法はもう本当にたくさん、いろんな働き方があるので、自分に向いてること、自分に合ってる環境を見つけさえすれば絶対にうまくいくので、それをなんか皆さんも見つけていってほしいなっていうふうに思います。はい、まあ、意外とその病気を発症してもなんとかなるんだなっていうものもあります。もちろん私もそのここまでに至るのに、結構去年とかはいろんな会社の説明会に足を運んだりとか、セミナーに足を運んだりとかしてて、私にはもうできないだろうなって結構ショックを受けたりとかいろいろあったんですけど、案外いろんなことを試していくうちに、そうですね、そのオンラインで大学通信の大学を始めたりとか勉強したりとかしていく中で、あ、これならできるかなとか、あ、意外とこれは向いてると思ったけどダメかもとかね、実はそのそう、私カウンセラーを一時期目指してたので大学の勉強を取ってたんですけど、なんかやっぱ向いてないかなみたいなそこら辺も気づいたりとかして、だから絶対これじゃなきゃいけないとか、これは向いてないとか、そういうのって試してみないと何でもわからないものだったりするので、まあ、ぜひその病気だからっていうことで人生を諦めすぎずに、こういろんなことにトライしていくうちに、こういう働き方とか生き方が合ってるんだ、自分にはこういう道があるんだっていうことを気づけるようになるといいのかなというふうに思います。ということで長くなりましたが、聞いてくださってありがとうございます。ではまたね。